e puro tu no Tahiti ere e puro tu no toku ai a e te pae nei au i to e ne e puro tu no to whenua総合優勝グループの発表です。よしよしタヒチダンススタジオ、おめでとうございます。総合優勝グループよしよしタヒチダンススタジオの皆さんには豪華なトロフィーとトイレ、ビルボードさんからのペアご招待券、アロハサプライさんからの商品券、ティキティキ新宿店さんからのお食事券が贈られます。第5回タタウラオリタヒティジャパン2015総合優勝者の発表になります。エントリーナンバー97安住平野、エントリーナンバー99結城小川、前へお願いいたします。はい、2015総合優勝者エントリーナンバー97、97安住平野。
おめでとうございます。 Congratulations! おめでとうございます。出場者の皆さんに今一度大きな拍手をお願いいたします。マルルロワー。ありがとうございました。Thank you very much! ありがとうございました。